猿橋です。目が回る、やばい、落ちる、死ぬ、怖い、やばい、もう帰る。おはようございます。国定忠治です。赤木の山も今宵で限り、可愛い子分のてめえらとも別れ別れになる門出だ。本日は2024年9月23日3連休最終日、長野園にぶどう狩りに行ってきます。その後は温泉に行きます。行ってきます。お店の人にずっと見られてたようです。 GTF 熊沢ぶどう狩りです。ちょっと雨だったのですが、笹子トンネルを抜けたら晴れてました。よかったね。それか、それだよね。あ、これだ。やってたので甲州街道要注意です。到着。お久しぶりです。お久しぶりです。いらっしゃい。お父さん、ぶどう狩りってできるの？あ、できるよ。今日やろう。できる今。あ、できるよ。あのほったらかしなくて、何しろ蚊がすごいよ。か、あ、虫除けある。うんうん、うん、じゃあお願いします。虫除けなくてもんじゃねえけど、すごいよ蚊が。というわけです。そしてぎっちり詰まってるのよりもスカスカなやつが甘い、うんうん、GTF 熊沢。フルーツ公園でめっちゃ渋滞してます、うん、温泉渋滞だったら別の温泉に行こうか。うん、フルーツ公園って何するところ？きっとフルーツのトランポリンがあるんだな。ああ、あのドームの中にそれぐっちゃぐちゃになってワインになっちゃう。どこにあるの？横溝静止館、この先だって。ちょっと行きたいです。それはいいね。ちょっと俺あの八つ墓村コーナーとかあんのかな。俺あの犬が見てやったそうだよ。スケキ用マスクとかかぶれるかも。お土産で売ってんじゃん。行ってみたい。ちょっと行ってみたい。はい、なんかドームがあります。遊具がやっぱりほら、そうだよ、やっぱりそうだよ。フルーツロリータが、うん、ヨーロリがあの桃とかブドウぐちゃぐちゃしてる。行きたい。特にクリスとかがあるタイプじゃない。ついノリで来てしまいました。横溝静止館、入館料がもし高かったら行かねえよって言ってたら100円なので、これは行くしかないな。え、昔住んでた俺ん家みたいだな。行ってみようか。はい、はい、
撮影許可をいただいたので。犬神家ここで書いてあったの。ここで？ここで書いてあった。そうなの？いやすげえ。こちらの建物は東京の正常にあったものを移築したものになりますね。だそうです。この家具も使ってたものだそうです。すごいな、家ごと持ってきちゃうなんて。これ違う、新しいですか。俺の知ってるやつじゃない。兵庫県に生まれました、当時の神戸に中高等学校を卒業して第一銀行に勤務してますから相当エリートだったと思います。それで19歳の時小説を応募して入選すると、でも大学薬学大学を卒業して一回実家の薬剤師になる、でも江戸川乱歩と会う、上京して、編集者になる、25歳でもう編集長に就任で30歳ぐらいでも退職して小説家になる。でもずっと小説書いて代表作八幡村とかが発表されたのはだいぶ晩年。本当だ。で70歳代になって横水正史ブーム、ですね。79歳で高いと。81年。そんな経歴だったのか。横溝正史館は横溝正史が住んでた家をまるまるここに持ってきたというところでした。なんでこれをこういうおじいさんの写真しか出てこないのかなと思ったら、小説家になったのが結構年いってからだったんだね。なったの早い。売れたのが遅かったのか。そして俺の大好きな76年版の犬神家の資料がほとんどなかったです。 GTF 熊沢2種類あんの、この間夜来たからこっちしか入れなかったんだけど、あっちしか入れなかったんだけど、昼間はこっちも入れる。暑くね。暑いね。どっちがいい？どっちもやってる。 GTF 熊沢。前回来た時あっちの湯だったので今日はこっちの湯に入ります。はい、堀田明石温泉でした。高橋温泉はあっちの湯とこっちの湯、という2種類があって、今日はこっちの湯という古くて小さい方に入ったんですが、そんな狭くなかったんですね。どうでしたか？楽しかったよ。熱湯があんまり熱くなかったな。まず
ぬるい。外に出るとぬるいと熱湯があって、熱湯がちょっとぬるい。その奥にまた露天風呂があるけど、さらにぬるくて、これはバイクで来るとちょっと帰りに冷えちゃうかもしれない。って感じです。もうちょっと暑い方がいいかな。どうでした？傘かぶった。傘、みんな傘かぶってたな。俺はかぶんなかったけど。景色良かったですか？うん。うん。すごかったね、富士山が。全く見えなくて。で、じゃあ道が空いてるからぶっ飛ばして帰るから飛ばさないでどっか飯屋に行きましょう。山梨といえば
汁が美味しかったから、ちょっと食い終わったから動けなかったもん。だって丼いっぱいぐらいあったじゃん。それを 1.5 倍ぐらい食ってた。嘘じゃん。せやんだよ。何言ってんすか。妹は嘘っかついて。いやいや本当に妹ですよ。妹なんかいるなんて。妹ですよ。今まで聞いたことないじゃん。人のな。いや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 。知り合いの妹だろ。い違いますよ。30年前からずっと妹なんですよ。嘘つくんじゃない。こないだもそういう嘘をついたじゃないか。はい、これでうちの電動バイクが充電できるようになりました。あれ普通に あのナンバー取って乗って大丈夫なやつですよね。あれは
フルチャージしてどれぐらい走れるもんですか。ツーリング行くとしたら何キロぐらい。まあ、走り方にもよるけどね、40キロぐらいだったような気がする。40キロ、じゃあ片道15キロぐらいだったら戻ってこれる、うん、それでね、速度はね、うん、ローとハイとミディアムかなんか切り替えられてて。そんなのあったかな。いや、このウインカースイッチみたいなとこにあるんだよ、うん、ちっちゃいスイッチが、うん、はい、今、うん、プーさんに聞いたところ電池がなくなるとカクカクしちゃうんだけど、あのゆっくり走ってればそのまま走れるので、なんとかね、電池が少なくなったらゆっくり走ってくればいいと。まずカクカクしない程度まで30キロも40キロも走んないで戻ってくれば大丈夫ということらしいです。うん、じゃああれはちょっと面白そうだからナンバー取って、あれ10倍は普通でいいんですもんね。うん、10倍入れて乗ってみようと思います。ちなみにあのバッテリーは9万円します、うん、あ、そう、なんだっけ、48ボルトの、うん、新品を買うと9万円、うん、あ、綺麗でしたよ。まあ、電池は外観では車体も綺麗だし、バッテリーも開け、あの蓋開けたらすごい綺麗、新品同様みたいな、ほぼ乗ってない感じです。うん、あとはこの間はね、古いので綺麗なラブとかバラとか入ってきましたよ。本当、ハイアップ R が入ってきて、それボロいけどうちでそれは作るので、うん、そんなとこかな。またあれです、歩み橋があるとき教えてください。了解、わかりました。ではありがとうございました。助かりました。おやすみなさい。騙され続けるのもあったぜ。